こんばんは。お待たせしました。もう何のあれもない。どういうことだったかという説明から。皆さん、アローハー、クニエカーヘアオナーラにサカイフラスタジオ、サカイクニエです。今日もライブ配信をご覧いただきまして、ありがとうございます。リカコちゃんがすいません、ハプニング発生で15分からという話だったんですが、何があったかと言いますと、一番下の小さい男の子が、帰りがけにドゥーッと入ってしまいまして、今みんなで大わらわで後始末をしてました。なんかちょっと食べ過ぎちゃったみたいでね。こんばんは。ひろいさんこんばんは。いつもありがとうございます。ご視聴。まだみんなバタバタしてる感じで。お酒も何も用意できてない。しょうちゃんこんばんは。何のお酒？しょうちゃんからもらった練習。しょうちゃんプレゼンツ、今日は練習をいただきます。みんなバタバタしてるね。これ買ってきたの？何？はい、先生から。アローハー、ちいちゃんアローハー。わ、13人も見てくださってありがとう。わ、すごい。美味しそう。絞りたてだ。しょうちゃん、初めて開けた。しょうちゃんプレゼンツ。ポン。絞りたてと。なんてすごい。開き上がりです。しょうちゃん、ありがとう。開き上がりだって。これもボンなの？これもボン？どこ？見え。特別純米。開き上がり。美味しそうです。素敵。じゃあ今日は、でも一応、こっちから飲みたい絞りたて。ね、ボンボンボボンボンボン。そして、おつまみあれ。こんばんは、伊藤さん、こんばんは。くみちゃん、プレゼンツ。これ、ライチョウな、ソフトなガーリック味。これなかなかな味。人食べてもたで、これ2つ目です。なんかみんな知ってる？これ、ライチョウ。これって皆さんは、ちゃんとまともに映ってるんかな？逆じゃないのかな？逆じゃないんだ。OK。今日はこのガーリックなライチョウと、しょうちゃんプレゼンツ、ポンポンポンでいきたいと思います。そして、今日の本日のゲストは、にゃにゃにゃ、もちろん私です。はい、先生。ありがとう。ちゃんと映ってます。よかった。そんでもって、かい先生は今日は飲めないので、お茶と、それ何？これ例のやつです。これ実はね、いろいろあって。バレてたよって書いてあるよ。中地バレてた。やっぱりね、そうだと思うよ。特別ゲストと言えばみたいな感じになって。この自宅にスッと入ってくれるのはかいちゃんしかいないんです。勝手に入ってくるよね。こんばんはって言って勝手に入ってくるよね。それはうちの親戚のやすこばちゃんとかえちゃんぐらいです。そんな話まで。する。やったありがとう、かえちゃん。これはかえちゃんがオンラインレッスンの途中でさ、もうよく間違うるで、ペナが5つになったら、私にタピオカミルクティーをおごるっていう約束だったんやね。いや、3人ともやってるんですよ。そう。3人とも誰かしらが5に達するまでやるっていう約束で、一番ぶっちぎりでペナ5になったのはかえ先生だったので、かえ先生がそれは初のね。リリッタフグなんかぬるくないですか？そうだね。なんで氷？冷蔵庫には入ってたので。大丈夫。はい、じゃあかえ先生これで。じゃあ昨日2杯も飲んだので。昨日かえ先生ペナ語で買ってこうと思ったら、かえ先生
なんか注文したら氷が入っていて、ほんで、氷溶けちゃうんでダメやなって失敗して2杯も飲んだんですけど。飲んだもん。それですでに2杯飲んだのに、また今日もこれで乾杯するって言われてて、ちょっといいですか？ですか？海先生ははい、お茶です飲みます。はい、はいありますので。はい、じゃあ皆さおん、久しぶりです。お久しぶり。1111今日はラッキー。エンジェルナンバーの日ですね。皆さん乾杯。娘のりかこです。言うの忘れてた。おいしい。おいこれをしい。飲みました。こちらを。うん、おいしい。ちょっとこうね、濁ってる。ちょっと舐めてみ。あかんなかなか生放送や。大炎上やでな。大炎上大炎上。大炎上ここ止まなってりしなここ止まりします。水筒に入れてもらって帰る。あ、そうですね。水筒入れて持って帰るの？すごいな。そう発想はなかったわ今まで。水筒に入れてね。はいお願いしますじゃあ水筒のとこで洗こって。んばんは。こんばんは。乾杯、しょやむさん、ありがとう。タピオカ2杯お腹チャポンチャポンやね。昨日の話。くる美ー。味しい、こおいれ。しい。そして、くみちゃんプレゼンツ。したら全然見えない。大飲んでるものが見え大腸。大腸。ライチョウってねう、初めて聞いた私。ソフトなガーリック味。ブラボー。これ美味しいな。へーでは早く早く。早く。これやと大きく映るの。こうやろこんくらいにした。大きく映る当たらん。この前も開け方すんごい開け方して、ここ穴開いたい。そう。すごい取りづらい開き方ね。あ、すごい上手。上手。この前なんか変なとこ穴開いた。ということで。はい、では。じゃあ私からすいません。いただきます。遅れたのに皆さん見てくださってありありががとうごとうござざいま。いますすお、28おいしい人。早い。うん。くみちゃんプレゼント。くみちゃんお取り寄せしたんやって。一つお一取り寄せもいくつお取り寄せも送料が一緒やったんでたくさん頼んだんですよね。そう。おこぼれをいただきました。みんなの協賛で成り立っております。こちらのお料理で。おいしい。おいしい。ほら。早い。おいしい。なんか。すいませんね、遅れたのは。まあ、もう聞いてる人多いかと思うんですけど、ちょっとハプニング。もっちゃんがブワーって入っちゃって。おーって言ワって。ヒネの終わりいつもやってみようって撮ってるんですけど、やってみよう撮ってる時に、なんか、ボタンボタボタンって言って、って言っておしっこ漏らしたんかなと思ったら、まだみんな踊って、なんかまだ一歩叩いてたもんね。一歩叩いてた。つかなかっそう全然私も後ろやったで全然わからなくて、で見たらね、ブワーブワーってって大惨事やった。食べ過ぎた食べ過みたいな。ぎたみたいな。いっぱいご飯で出たもん。暑かったしね。暑かったし、なんかよくわからんものな。でも本人スカーッとした顔して、もう顔色シューって戻って帰ってったんで。よかった。よかったよかった。そうもっちゃんのテリトリーがスタジオ内に増えた。本当ね。時間でした。皆さん今週どうでした？今月やね。今月どうでした？今月ね。1111の日に1111。ワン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 。ワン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 。だから何？だからね。1111って何か始めるとかの日ですよね。エンジェルナンバーは1111いいですね。14つ。で、11時11分が本当は良かったよね。そうそうそう。うん今日ね、うん思ってたんですけど、うんちょっとそこまで私が起きてられない。なんでいやいやいや。お昼の午前中の。午前中の11時11分。なるほど、うん23時じゃなくて。そうそう、11時なるほど11分がすごくいいって言って。何してた？うんああ、アシスタントさんの時間だ。そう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 。ね本当だね。今月は楽しかったね、今月も。はい。なんかすっごい1ヶ月経つの早いんやけど。早いね。早いですね。早いの。で、YouTube の開運ツアーの皆さん見てくださいました？海先生企画。開運企画。ありがとうございました。皆様、本当に感謝です。本当にありがとうございました。なんかね、
ね。うんうん。楽皆しい時様のお間。かげで。私ね、それから何があった今月。国枝先生のカレー。カレあ、ーもあっカレーもあった。カレー美味しかった人。しょうちゃんすぐに入っていって。そんな時差がある。なんか、今回本当にカレー美味しかったねって、私のカレー。みーちゃんに作り方教えてもらって作ってるのに。なんでそのカレーの話になったかちゃんと言わんとみんな。はい、ありがとうございます。イベントに3日間連続で来てくれた人に、国枝先生のカレー券っていうのが渡されて、そのいつの話6月の話やったのに、ずーっと延期してて、そろそろやってくれませんかみたいにいろいろみんなに言われて、カレーどうなってますかってなって、そうで、年内にはしなあかんだなって言っと思ってて11月3日の祝日にさせていただきました。はい、しょうちゃんカレー美味しい。よかったです。ありがとう。中島さんバツツありがとうございます。中島さん、本当楽しかったね。ありがとうございます。またあれの練習しようと思いますので、ご参加ください。カレーさ、やっぱたくさん作ると美味しいんやわ。めっちゃ美味しかったんですよ。だから本本当に美味しかったもん。お昼ご飯食べたのに、その後2杯食べた。みーちゃんも同じこと言ってた。食べれんと思ったのに食べれたって言って。で、一口食べたら最後食べてます。そう、そのカレーを作り方を教えてくれたのはみーちゃんっていうね、みーちゃんっていう人に教えてもらったのに、そのみーちゃんがカレーの作り方を教えてくださいって、いや、みーちゃんに教わった通り作ってたんだけど、ちょっとはアレンジしたけどって言って、なんか日本酒入れる。日本酒ちょっと多めに日本酒入れるのと、あとは蜂蜜ちょっと入れるとか、少しずつなんかコクが出るようにはしてるのかな。で、なんか特別なことは何もしてないよけどね。でもお肉2種類やったり。そうそう、お肉はね、四角いこのお肉と薄切りのお肉を使います。で、お野菜はあんま入れないんだよね。お野菜は玉ねぎだけ。なの。最初にニンニクチップをガーリックじゃないわ。オリーブオイル。ガーリックオイルって言ってガーリックオイルってどういうこと？オリーブオイルでニンニクチップを香りが出るまで炒めてから、ひたすら玉ねぎを炒める。ずーっとそこのチョコキッチンなんですけど、そこにずーっと立ってた。そう。で玉ねぎがあれで、飴色になるまで炒めて、お肉は別に焼いておいて。の顔。そう。で、それから一緒に入れて、美味しかったおです。水入れて、ひたすらアクを取り。そう、ずーっとアク取り。そう。やっぱ手間暇かけると美味しいっていうこと。美味しかったですもん。ありがとう。国枝先生がカレー作るってなったら、もうみんなお皿持って並ばない。この日カレーって言ったらそう。みんなのピンポンってこなる。今度もこれからじゃあ大きいお鍋で作るようにで、今回カレールーを5種類混ぜたから、それも良かったんかもしれんね。そんだけ手込んどいて、そんな大したことはしてないみたいに言うんですもんね。いや大したことない。別に炒めたり。そう、でもみんなさ、カレールーは自分で作るんですかみたいに言われたら、いや作らんけどと思って、それはまた大変やろうと思って、そんな作らんわと思って、それはもう市販のカレールーをいっぱい混ぜた方が美味しいんやわ。美味しいね。基本的にはバーモンドカレーが好きなんやけど、カレー食べたかったです。残念でしたって。そうか。イベントとかなんか機会があるときはちょっと参加していただけると何かあるかもしれません。何かあるかもしれないので、また国枝先生のカレーが食べたいっていうリクエストが多かったら、でも全員分は作れんし。なんかじゃんけん大会かなんか、オッケー。保育の時最後じゃんけん大会どうや？国枝先生のカレーをかけて10名様どうや？どう？
またそのことひらめいてもね。また自先分で生が証拠大変なのは。自分で自分の保育終わりはもう保育終わりはみんなでじゃんけん放心状態なのに大会で国枝先生のカレー券プレゼンツか。あ、お皿持ってピンポンします。そうだよね。それいいかも、ね。いいかもね。いいかもね。新しい商品が。新しい商品もいろいろね毎年なんかね抽選会するけれど、いいかもね。それはいいと思います。先生が大変なだけで。自分で自分で。もう本当だよこれ、ね。そうこれめっちゃ美味しい。でもなんかね何フラをお教えしてる時もそうだし、カレーを食べてもらう時もそうだけど喜ぶ顔が見れたらもう幸せだよね。そうですねなみんなのね。そうそうね、みんなカレー券持ってくればいいよっていうのにこうやってしょうちゃんみたいに名刺を持ってきたり。高い六方焼きいただいたりそう。美味しかった。たまちゃんありがとう。たまちゃんありがとう。逆にね。逆にもうそのカレーもちゃんとね、みんないろいろそのカレーよりも高いものをどんどん持ってきてくれてて申し訳なくて。本当でそれが重なったのもいいんですよ。全然手ぶらでいいんです。うんもう私はカレーが食べて美味しいって言ってくれたらもうそれで本当にそれでいいと思ってたら十分だったのでそれでいいと思ったらなんかお祝いです。あ、そうそうお父さんがねうんあそうそうそう県民の消防士に選ばれた。福井県。でもなんか毎日なんかずっと電話かかって、ニュースで出てくるのね。福井なんか毎年、今まで2人やったのが1人になったんですよね。今まで2人やったのが県民の消防士いつからか1人になったよね。うんで、まさかのお父さん、県県民の消防士になるっていう。ありがとうございます。そんなことも重なって、あみんないっぱい持ってきてくれたんだよね。そう本当にすいそうませんなんか今日お父さんは同期の人たちと飲みに行ってあらまあ、そういいですね。これ見てるかもしれない。あ、そうかね。お父さん楽しんでる。ニュースで見まありがとうございます。そう、県の消防士とかって言ってるみたいでね。なんかしょっちゅう見ますって言われて、ってなってね、私たち基本的に最近テレビ見ない。テレビがね、なかなか見ないんですよね。ね。最近ね、テレビ見なくなっちゃったから。海先生はまだ2時間ドラマ見見てる。てないです。えらい。見てません。でもね、まあ、2時間ドラマもね、どっか行った気になるんです。旅行ね、いろんな県で事件が起こるから。なるほど。新しい楽しみ方旅行かもしれないに行った気分になる。そこの土地の美味しいものを見たり、観光地見たりとか、いい感じです。それはそれで。ただのサスペンスじゃありません。だし、何やったっけ？国枝先生のお着物姿も楽しみにしてます。楽しそうだってみ。授賞式ね、私そう、県民の消防士の授賞式、がね、 25日にね、福井テレビであるらしいんですけど、 NHK で、ありがとうございます。奥さんは着物で行かなあかんないの？あ、本当にっていうのは何？あ、あやちゃんだ。海先生の2時間ドラマかな。そうかな。いや、カレーのことかな。カレーのことかな。どっち？お待ちしてます。ちーちゃんがおめでとうございます。ありがとうございありがとうございま。ますみんなのお父さんなので、みんなのみんながお父さんテレビに出てましたねってみんなお父さんっていう。テレビに出てましたねって言って。みんなのお父さん、みんなの国枝先生。国枝先生のお父さん、大変。あ、お父さん。お父さんです。最近はね、いつも DIY をそこで。そう。そう2時間ドラマ。 2時間見てドラマ見てないってことに対して本当にってあやちゃん言ってあやちゃんとあやちゃん。あやあやちゃんとあやちゃんあやちゃんよ、あやちゃん。とほりのあやちゃんです。 T やったごめん。T あやちゃんです。まあいいよね、YouTube 自分で編集してね。画面外からとほりですって言ってるよね。T あやちゃんね。よかったよかった。ね、みんなも分かってると思う。分かってると思う。そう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 。いや、多分見てるって。そうやって言ってるってことはの。どっか行った気になる。私どっか行った気になる。私的にはその2時間ドラマ、起承転結、なんか顛末が全部分かっているのに、なんでそれを見るんかなって。旅番組です。その発想はなかった。なかった。初めて聞いた確かに本当になかった。だから、
あ、なるほど。そう。いや、でもそのサスペンスで旅番組は、だったら普通の旅番組見ればいいじゃんっていう話じゃん。とってもさ、その世界遺産とかさ、心がきれいになるその動画を見ればいいと思うんやけど、そう思う人はーい。思わんの？はい、そうだよね。私はこう映像の印象を受けやすいから影響っていうかな。なんかね、そうだよね。そうなんか、そう殺害現場とか見ちゃうとうってなっちゃうので。そうだよね。偽物でもだから、それでなかなかテレビ見れなくなる。私もやっぱりあんまりに衝撃的な映像が頭の中に残るとやっぱ潜在意識がちょっとね書き換えられちゃうかなと思って今やっと毎日毎日豊かね豊かっていうかねどう言ったらいいんだろう。そうですよね。毎日豊かになんか思えるようになってるんですよね。でもなんか最近テレビもないお家って多いらしいですよ。そうって言ってますそう言っね。てたよね。だかだからら YouTube とかね、うん自分で見たいものが見れる時そう代ですそからね。う。Netflix もね、パソコンさえあれば見れるようになったし、だからやっぱそういうことなんだと思う。そんな中見てくださってありがとうございます。この YouTube を選んで、ライブを選んでくださって、このありがとうございます。金曜日の楽しい時間に。みんな飲みに行かないですか？花金に。花金って懐かしくない？いや懐かしくはない。普通にありますよ。今もある花と思う。金って言うの？言うの？いや言うかどうかは知ハらないですけど。ワイではアロハフライデー。アロハフライデー。アロハフライデーの日はみんなちょっといい格好してくるんだよね。そう。金曜日だけいい。みんな綺麗な格好して綺麗に頭も綺麗にしてね、アロハフライデーの時だけピシッとしてみんな飲みに行ったりするんだよね。飲みに行ったりっていうか、まあ割とその日を楽しんでる。その金曜日そのまま遊びに行こうみたいな。そうやね、そういうことややっぱり。そういう感じかもしれない。いやでも人それぞれですよ。もう普通のいつもの格好してる子もいれば、ちょっとおしゃれ、こじゃれに来る子もいればっていう感じ。そうだね。あ、素敵。私はちょうどアロハの何かが着れるかなと思って、そこにのっとって着てました。こぼした。こぼいた。こぼいたな。もったいない。もったいない。すごいな。そめて。うちのティッシュボックスまで隠してあります。ちょっと取ってきて。隠してあるって何？ティッシュケース出てないやん。そううちね。なんかあるテレビ番組でね、お金持ちのお家はティッシュボックスが出てないっていうことを聞いて、で全部隠すことにしたの。やっぱ紙ってすごく運気を吸っちゃうんだって。まあね。だからパワーはあるよね。玄関に段ボール置いたりとかも絶対にダメで、このティッシュ、お金持ちのうちにはこのティッシュのケースが出てないんですって。だからちゃんと扉の中にしまうようにしました。でもその後効果があったかどうかは新聞は常にあります。なのでまあ本末転倒な感じもします。なるほど。新聞も隠さなあかんのか。紙ですそのね。辺のものもな。郵便物とか。郵便物とあかそうそうなるべく隠した方がいいかもしれんね。そうだね。でも来る量が半端ないんだよね。そうなの。家族多いと、もう次から次へともういろんなあれが来るからさ。海先生は今月なんか面白いことありましたか？また海先生ファンがいるので。面白いことはないかったけど、ほら、道の駅で一等のフルーツの詰め合わせが当たりました。抽選ガラガラで。ガラガラで。なんかすげえな。私はストーリー見て知ってました。あ、なんか葬式のあれみたいな。声優さん裏話なんかもらったんですけど、フルーツの詰め合わせがね。かい先生、何みたいに見えたんですか？ちょっとお葬式の引き出物のところに入ってるフルーツのこのセットみたいな感じでした。でも嬉しかったです。そんなこと言ってってお母さんに怒られたみたいです。当たったんだからって言われました。はい、すいません。箱は可愛いフルーツでした。よかった。よかったで特す。徴は越前ガニやったよ。そう。マジでそこ引き当ててこなあかんがな。でもカニ。カニあまり好きじゃない。好きですよ。この間も食べました。早速。成功が。でも食べたの？
そうそう、福井の人はズワイガニも好きですけど、セイコガニメスのセイコガニっていうちっちゃいカニが有名っていうか、地元の人はよく食べるかなっても思いますね。それがね、味噌が美味しい。味噌が美味しい。私は買ってきたけど、じいちゃんとママにだけで自分は食べるな。かったんですか。でもそしたらママが甲羅のとこだけくれたの。あら、ママは足ですか。足のママ足が好うんき。ママっておばあちゃんのおばあちゃんのママことママって言うんですけどね。もうなんか普通におしゃべりしてるトーンで喋るんやけど、どうしじゃないや。まあいいけど、いつもこんな感じや。先生の子はでもあれでしたでしょ。何？黄色いタグついてあ、たでしょ。黄色いタグでした。うちはついてなかったです。あ、そうなの。あれは何？福井県屋でタグがつく越の？前さん。うん。成功のそう、うちこが美味しいんです。うん。大正解。本当にうちこ全部売った後にその甲羅にお酒を入れて飲むのがこれ入れたら美味しかったな。美味しかったな、きっと。これ入れたら本当。めっちゃ美味しい。これ美味い。しい。もう3杯目です。私。しょうちゃんも今日出来上がっています。出来上がってます。しょうちゃん美味しい。ありがとう、しょうちゃん。本当に。私は水筒に入れて帰ります。お茶飲んで回る。ロイヤルミルクティーも飲みたい。あ、どうぞ。飲んでください。どうぞリカオ先生。飲んでください。ストロー刺さったのでね。5ペナの怖さですよ。5回何かしらミスったら、ロイヤルミルクティーを買ってこいっていう。もうさ、途中ぐらいから4ペナぐらい。はい、4ペナですって言ったら途端に5ペナやったで、やっぱりちょっと人間って「はい4ペナです」とかって言われるとこう意識的にもうね言ったのがもう早く終わりたいから大丈夫もう買うので、もう言わないでくださいって。買ってきます。青い。ちゃんと氷なしでもできますか。氷なしだとこんな少ななってまいの。そんなこと言って。大炎上か。リスペの人ごめんなさい。でもっていうことは半分以上氷が入ってるってことやの？これ L サイズですか？違うってこれがいつもいっぱいいっぱい入ってるで、だからほとんどが氷ってこと。まあ、すごい氷も大事よ。そうね冷たい冷たいでね。なちょっとるほど。ぬるくなりますけどって言われたらいいです。いいですってペナルティーなので。ペナルティーなので。そんなことは言わなかったですよ。むしろ抜きと氷抜きですいません。ありがとうございます。しょうがない。わがまま言います。でも、なかなかに海先生がなりやすくもなってるよね。そうなストレッチもベーシックもそうそう。普通に踊るのも海先生がみんなの前で踊ることが多くいやいて、リカコ先生もあります。私はたま踊にる時が。一匹叩き間違えてもワンペナ言わんペナになるので。なぜかベーシックを間違えたという。それってありえんよね。ベーシック間違ってどういうことと思って。反対やで反対。そう、左からになるんやがな。そうそう、そのオンラインの時オンラインレッスンやはと逆に、でも、海先生間違えたことないです。すそうごいなって思って、そ褒めてあげようと思ってたんやけど、あかんかった、ワンペナや。そこでこれがね、そうバタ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 となった。なんか火曜日もあるんですけど、火曜日のオンラインだね。木曜日になぜか思い出したんやがの、ペナルティの存在を。そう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 。火曜日で、2ペナやったんか？その前の週やもん。そうなの？うんそそうそう、の前の火曜日は一切何にも言ってなか忘れってたのにたの、私。火曜日入ってたら結構国枝先生も危なかったです。そう私の振りのものを教えてくれてる時もあって、いやいやいや、いやいやいや、の時がなかったので。私、一生懸命教えてるのに横からささやくんです。違うよ。違うよって。だったら自分でやれよって思う。でも私は夜のレッスンになると、本当にスイッチが落ちてしまうのそう、で。 9時以降のレッスンは教えませんって言って、それはお母さんがやってくださいって言って、いや、嫌だからとかじゃなくて、なくて私が精一杯できないのが申し訳ないと思うので、
それならできる人、なんか、なるほどね。それは10理あるね。10理ありました。10理よかったです。よかったですただの言い訳ですけど、うん眠いっていう。もう本当にもう何にも考えられなくなるんですよ、9時以降。ぼーってストレッチしてる間もちょっと時々あくびしながらね。すいません。ちょっと隠れてるんですけど。見えるところであ私は見えくびしてます。てます。私も見えてまます。皆でさんもなんていうの健康的やなと思うの。その夜遅くなったら眠たくなって朝ちゃんとねだいたい7時にはみんなで6ね時、7時ですね。 6時から7時の間にワンちゃんのお散歩に行ってねそうそうそう朝日を浴びるので冬になっても。もやってるからやっぱりそのうまくこうサイクルがなってるんだなってそれは太陽と共に生きてるんだと思います。いいね自然に生きてるっていうのは本自当にもう然と共に日差しが来て、朝やって思って起きるみたいな感じ。そう、リーちゃんの部屋一番日差しがこう入るおー一番いいとこ。いいとこなんで、このなんていうの、うちの姉ってちょっとスピリチュアルなちょっといろんなことがわかるんだけど、お家を建てた時にずーっとうちの中を見せた時に、リカ子の部屋が一番気がいいわって言ったの。だからリーちゃんの部屋、多分いいんだと思う。そうもうで、植物もよくさ、ねそう、植物もむっちゃよく育つの。びっくりした。帰ってきたら森になってて、自分の部屋みたいな。もういろんな植物置いてあって、もっと寝る場所ぐらいしかなくて。だって本当によく育つそうよのよそこに置いとくと。太陽が当たるってのもあるんだと思いますけど、そうね。太陽がよく当たるっていうこともあるかもしれない。やっぱり気がいいっていうのはあるかもしれない。そうだ、オンラインレッスンのことなんですが、今月22、24に無料オンラインレッスンの体験会をします。ということ22日が1時、お昼の13時からと夜の21時から、24日がお昼の13時からです。13時、1時から、お昼の1時からね、3回無料体験レッスンをするんです。もしよかったらぜひご参加ください。どこになんか持ってるかな。またここの概要欄に貼っときますね。また貼っときます。よかったらスタートアップ講座っていうベーシックもちょっと入ったりとか、なんか私の思いとかを使えてる部分とかもありますし、今参加してくださってる方たちの本当に涙が出るぐらい温かい声がね、もう泣きそうなぐらい。で、なんかその人たち、なんかね、福井まで会いに来てくれたりするんだよね。本当にもう泣くよね、これ。本当に。遠くでつながれるっていうのがいいことやったはずが、みんな寄ってきてくれる。なんでかしら、福井にまで来てくれるっていうの。だからもう本当にびっくり。で、どこかに近くにまで行くとね、遠くからでもね、名古屋に行ったら会いに来てくれたりとか、なんか、もうこんな既得な人が世の中にいる。既得っていうのはまあすごいありがたい。すごいありがたいですよよね。ね。なんか、で、変な話やけど、オンラインレッスンで Zoom の中でいる自分が視覚的に見ているイメージと、実際にリアルに会うイメージって全然違うんだよね、実は。で、大きいと思ってた人がすごくちっちゃかったり、そうちっちゃいと思ってた人がすごく大きかったりして、ってなって、で一周見てもその人かどうかが認識できないから、見た時にってなる。サプライズで来てくれた時とかも、びっくりしたよね。分かってない。なんかわけわからんくなるんだわ。夢の中かなとか。で、私はとにかくすっごくでっかいんです。人間がでっかいっていうわけじゃなくて、身長も171あるので、ね、女性で171ってなかなかないでしょ。だからすっごい大きいですよ、もう。だから見るとおってこうちょっとみんな画面で見るとね、こうやって普通方が高いのでみんな同じぐらいに見えるんですけど、実はめっちゃ高くて、めっちゃ背が高くて、でみんなアシスタントたちと並んでいると
アシスタントたちがちっちゃくて、私が普通っていう感じがするんだけど、アシスタントたちは別にちっちゃくないんですよ。みんな普通なんです。そう。普通なんですけど、リカコちゃんも普通に158ぐらいある、普通のそんなくらい標準のなんですけど、私がでかすぎるので、周りがみんなちっちょ見えるという。ちっちょ見える。案外大きいですねって言われた。言われたね。びっくりした。嬉しかった。だから嬉しかったね。案外大きかったですね。そう、ちっちゃいと思う。めっちゃちっちゃいと思われてるから。そうそう、だからそんな感じで。そう。オンラインレッスンもね、すっごくなんていうの内容が濃い。内容が濃いです。楽しい。なんか、濃い。こんなにオンラインでも人となんか心と心でつながれるんやなって。なんかね、もうその心意気みたいなのがすごい伝わってきて、フラを愛してるっていう感じがね、もう画面の向こうからもうわんさかこれ聞こえるね。聞こえるね。見える。これやっぱり一方的に動画を見てるとかそういうのではない。またちょっと違うとは思いますね。全然違う。なんかでまたすぐ変なことばっかり喋ってまう。ここでも言えないようなことも言う。そうここで普通の公共電波では言えないこともお伝えしています。何言って言うって話ですけどね。そんな炎上するようなこと言ってない。だからもしよかったらね、オンラインレッスンの方もぜひご参加ください。曲の説明とかすごく内容が濃いっていうふうに言っていただけるので本当にありがたいなというふうに思う。もうなんかオンラインレッスン終わるとみんなはぁってこう息が抜けるぐらいもうなんかすごい頑張ってやってるっていうかね、楽しんでやってるんだよな。もう嬉しいですね。嬉しいね。幸せだなと思う。そして鐘ダンサーたちも大募集中です。男の人もぜひぜひスタジオの方にいらっしゃいませんかっていうことで。旦那さんでも連れてきてください。そう、みんなに言ってるけどなかなか連れてきてくれないって。そう、自分の旦那さん連れてきてフランに向いてるかもしれんでって言うけど誰も連れてきてくれないね。でもうちの旦那さんが一番フランに向いてないので自分の旦那はしてないのに人の旦那もほんな言ったってしゃあないな。みんなのお父さんなんですけど。みんなのお父さんなんです。県民の消防士なんですけど、カホロをさせるとむっちゃ面白い。お遊戯としてさせてもらうときがちょっともうそれはやめとこうかって人前では絶対せんといて酔っ払ってテンション上がると時々長男とお父さんと2人でカホロの真似とかするやけどもうそれは絶対やめてほしいっていうぐらいのもうレベルのものです。でももしかしてその彼が上手に踊るようになったら私のスキルがとか、いやでも無理やと思うんだけど諦めてるけど県民の消防士なので諦めはダメです。そうや可能性がある。そうやね。そうやな。そうやね。誰にでもね。誰にでも可能性があります。そしてね、最近スタジオにちょこちょこね、人がね、増えてきて。そうなんです。寄ってきてくださって。ちびちゃんも増えて。各自上です。かわいいの。かわいい。なんか4歳、5歳。もう未来から5歳、未来明るいなって思って、この子たちが大きくなった時に私たちはこの日本でね、この子たちに何を残せるのかなってちょっと思うよね。なんか涙出てくるわ、本当にまた。そんなエモーショナルが。そう、いやでもありがたい責任があるなと思って、なんかこの間異業種交流会というところにね、水曜日に寄せていただいて、そこでね、福井ではチアダンとかね、福井商業高校のチアダンス部がすごいね、全米で1位を取ってすごい有名なんですけど、ジェッツでもちろん漫画にもなったし、今叩いたら痛かった、なんか赤くなりそう、強めに叩いたのでその五十嵐優子先生っていうね、教えてらっしゃる先生のなんかトークショーがあったんですけど、なんかすっごいなんかやっぱり熱いの、なんかその意気込みっていうかね、その子どもたちの精神性を高めようっていう努力をね、すごくされてるなっていうのがよく分かって、なんか私たちも私ね、やっぱり小さい子たちとかティーンたちとか10代
ね、 10代、 10代、20代、30代、これからね、いろんな方たちにね、こう、自分がどれだけこう、そういうことをね、伝えられる人になれるのかなと思って、今日ももうずーっとなんか、熱い気持ちをただひたすらこう、レッスン中に喋ってました。喋ってました。わひねさんかわいそう。いえ心に響きました。はい。ということで、熱い思いで何でもするっていうのは大事だなとなんか思うし、話聞いてるだけでもその五十嵐先生のハートフルさとかすごいうん感じるので、うんあすごいんやなってめっちゃ思います。なんかやっぱり熱い先生だなと思ったし、見習わなければならないところが国先生もなかなかに熱いです。そう、私ね、本当に五十嵐ゆかさんに似てるってよく言われる。昔からよく言われ言ったね。そう、言われてたんやね。言われてたからどんな人かなと思って、どんな方かなと思ってお会いしたいなと思ってたんだけど、本当に、いや、私のすごい熱い先生だった。なかなかなパワフルな感じだったなと思って、で、なんか今全国ね、いろんなところ講演して歩いてるんだって。すごいの。だからやっぱり価値あります。じゃあ私も講演して歩こうと思って。そこに来たの。そのうちね。そのうち皆さん読んでください。全国の皆さん。ということで。いやでもね、そのいろんな年代の人と関われるのってやっぱフラしかないなって思うそうから、あ、いいなって思いますね、より。で、なんかね、フラの教えの中でフナの教えっていうのがあるんだけれども、それも素晴らしいの。私、フナの教え研究家っていうのを一応名乗ってるんやけど、勝手に名乗ってるんですけど、もうそれね、知れば知るほど、昔はフナの教えっていうんだけど、ホオマナって言ってね、マナって霊力のことでエネルギーのことなんだけど、大事にしなければならない。で、この間知り合った人は、霊気って言ってた。日本では霊気っていうの？心霊の霊？あ、そうそう、霊霊気。霊気っていう昔からおばあちゃんたちがこう手をかざしてこう治すっていうような、そういうこともあったらしいので、それがすごいハワイのロミロミとかそういうことにすごくつながるなと思って、で、すごいなと思って、その人が霊気する人がカメラマンもしてる。おお、いいね、そうそういうのも見えながでら。彼の写真もね、すごくこうマナがあるの。マナっていうのはエネルギー、霊力っていうハワイの人たちが言うんだけど、パワー。それがすごく宿っててね、すごくいい写真だったから、ぜひ発表会。手当て、そうそうそう、手当てなの。手当てってそうだよね。そうだよ。手を当てるか、手当てだよ。撫でるだけでいいって言いますもんね。そう。で、お母さんがさ、痛いの飛んでけって言うと、飛んでったよね。私忘れもしないの。幼稚園の時に小木先生っていう先生が並んだった名前まで覚えてるんだけど、お腹が痛くっていなくってさ、もうなんか、もうどうしようっていう時にずっとこうお腹をさすってくれてね。で、なんか知らんうちに寝ちゃってたらね、気持ちよくなって。で、起きた時にもうすっかり良くなってて、小見先生の手は魔法の手やと思ったもん。そう、それもあって国枝先生、お母さんの手は魔法の手やで、の実家出たら治るんやって言って、私もお腹痛いって言うと、ずーっと撫でてもらってたら、治ったって言ってました。そう、だからそれってすごく大事なあこと。るよね、絶対あると思う。お腹痛い時とかお腹撫でてくれると痛みが治るんですよね。そう、本当にそう。で、その霊気っていうのはやっぱりその霊の気だからね、やっぱマナに通じるなと思って、だからすごくこう人の手とか触れ合うとか、ハワイの人たちはハグいっぱいするでしょ。それってハグ30秒したらもうどんなストレスも吹き飛ぶって言いますよね。すごくそれ言う。だから私ね、小さい子たち来ると、まずハグさせてって言って、ギュッてハグするの。コロナ禍でちょっと減りましたけどね。でも、本当にそう、ハグすると仲良くなれるし、お互いのこう距離感が縮まるし、すごくこう通じ合えるようになる。嫌そうにしてる人もギュッてやっちゃう。そう、ちょっと後ろにそういう子もいるけど、ギュッとした後。でもそういう子も
もどんどん慣れていくしてくれるようになってくる。る。で、抱っこすることに慣れてくると、で、お母さん、そう、幸せホルモンが出るの、ちっちゃん正解。ちっちゃん正解。そうなの。だから、ハグとか、こう、手当てとか、人と触れ合うっていうのはすごく大事なことなんだよね。そこがね、ちょっと数年なくなった部分が、そう、コロナで悲しかさっ、たねそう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 、なんかね、ずっとマスクつけてる。なんかそれもすごく寂しいなと思って、なんか子供の表情とか笑ってる顔とかも見れない。そうちょっとね見づらかったからでもまああ、笑ってるやろうなとは思うんですけどね、みんなニヤニヤしながら踊るのでね。そうそうそう、なんか、やっぱりこうね、表情見れるようになると、もういい変わるといいね。もう楽しみですね。楽しみ。それがない時期があったからこそ今楽しめるから。あ、っていうのもありますね。なるほど、そうだよね。それが当たり前じゃないっていうのに気づけたのがいいかな。オンラインもやっぱりパンデミックがあったから強かなって思えた。本当そうですね。なんかだから悪いことばかりではなかった。本当にそう。そうでも未来につなげていくためにはそこにやっぱりいろんな教訓がそこにあったっていうことを乗り越えてね、また次につなげていくようにしないといけないですよね。でもみんなともう私はすぐにでもハグしたいっていうのが本心です。で、マスクが早くなくなるといいなと思うし、発表会はぜひぜひマスクを取ってね、笑顔でできる。来年の6月4日です。チケット販売になりますが、皆さんぜひぜひよろしくお願いします。そしてオンラインの無料体験会も、こんな私たちでよければ、ここ3人は画面内に、でもう1人は画面の外から皆さんと同じ立場でサポートをしてくれるので、4人体制でやってるオンラインレッスンってないと思うんですよ。本当に。で、目を行き届けるようにと思って、少しずつレベルアップしてるとは思います。してます。そして全国の皆さんとつながれるっていうのがやっぱり私たちの最大の目標なので、だからぜひぜひ参加していただけるといいなと思います。そして来年の6月4日は15周年の保育になりますので、それに向けて私たちこれからおーと頑張っているので、皆さんも応援していただけたら嬉しいですし、全国から見に来ていただけるとなおなお喜びます。ぜひよろしくお願いします。今日もということで、この後ですね。そうそう。初のことなんですけど、じゃかじゃかし、まだね、名前も決めてないんですけど、インスタライブで、ウクレレ練習しながらハワイ語を勉強しようみたいな。なんか歌ってみようみたいな。私のウクレレを練習したいっていうのもあって、国枝先生は歌いたいっていうのもあって、で、発音チェックしながらウクレレで歌ってみようみたいなのをやろうかなと思ってるんだよね。ちょっと今日調子いいので、やってみようかなと思う。今からですか？今からです。はい、先生はお引き取りいただいて大丈夫です。インスタの向こうから応援していただければ大丈夫です。一曲仕上がればいいかなって思ってます。翔ちゃんのこれ、ちゃんとそこ水筒に入れて持って帰ってちゃんとそしてインスタライブをうちから見ていただいて、わかりました。コメントしてください。お待ちしてます。皆さんもぜひぜひライブ中ね、見てください。すぐには始まらないと思うんですけど、15分ぐらいかなから始めれたらいいなと思います。もう10時15分ぐらいから始めようと思います。すっげえたくさん見ていただいて、ありがとう今日もご視聴ありがとうございました。来月は何日だ？12月やね。もう12月やいつもこんな感じですよ。本当に私酔っ払うとこんな感じ。来月の第2金曜日は9日ですね。9日にまたご視聴いただけるとありがたいです。インスタも楽しみにしてます。そう、向こうで一緒に歌っていただけると嬉しいなと思っています。でもちょっと音量調整とかもありますので、いろいろ不備があったらすいません。ボーンってなるかもしれないので、ちょっと音量下げめに。皆さんと一緒にコンタクトを取りながら、どうですかって聞くので、うるさいですって言われたらすごい遠くにしますのでね。よろしくお願いします。お願いします。今日もご参加ありがとうございました。